民謡や民族芸能はその土地の伝説に由来することが多くあります。雫石よしゃれはよしゃれ茶屋のかかー、花染めのたすき、肩にかからねえで気にかかる、よしゃれおかしゃれ、その手は食わぬ、その手は食うよな、野暮じゃないの歌詞から始まり、地元ではおよそ420年前の逸話に由来すると言われています。雫石町は戦国時代に芝市の支配に入り、後に南部市に滅ぼされた歴史があります。天然の要害を居城にしていた芝市は、用水を葛根田川上流から地下水路を使って引いていたと言われます。城の攻略を狙っていた南部の軍勢は、水を断つ作戦に隠密を使い探索させていました。水路を発見させまいと茶屋を設け、美人のおかみに見張らせていました。目をつけた隠密がおかみに言い寄り、水路を聞き出そうとしたが見破られて退散したという話が、よしゃれの歌詞であると言われています。水路があったとされる西山地区には、その伝説を示す場所が点在しています。雫石よしゃれは酒の席で京に任せて歌い踊られてきた酒盛り歌の一種でした。ちなみに昭和54年発行の雫石調子には20番の歌詞が記載されており、歌を掛け合う即興性を感じさせる内容がたくさんあります。現在のように格式高く踊られるようになったのは江戸末期から明治初期と考えられます。明治初期、神長山の屋号普請場と呼ばれる村上松太郎が歌や踊りに手を加え格式高くしたと言われています。一方、昭和初年に西山の下田中勇が踊りに手を加え、南部よしゃれ舞踊団を率いて町外各地に広めたことが、現在県内外で踊られている南部よしゃれの元になっていると思われ、多層よしゃれの異名を持っています。民謡民部が盛んになると、南部よしゃれも多くの団体に受け入れられ、全国的な規模で踊られるようになりました。昔も今も雫石町民が心を通わせ合うために大事にしているのが雫石よしゃれだと言えます。